こんにちは。追っかけ情報局局員の原井田志雄です。今日 JO1 がガルアワに出演することが発表されました。そのガルアワの概要がこちらです。楽天ガールズアワード2022オータムウィンター、日程は2022年10月8日土曜日午後2時半からの予定。会場は幕張メッセ国際展示場9から11番ホールです。アーティストライブに JO1 ザ・ランページ from エグザイルトライブ、乃木坂46、桜坂46、バディーズの出演が発表されました。アーティストはその他に TBS 系火曜ドラマ「君の花になる」のブルームと、あとオープニングアクトにリルリーグが出演決定しているようですね。チケットは抽選ではなく先着のチケットで、4時間以内で完売していました。このガルアワというものは、前回5月14日に行われたスプリングサマーの時にオーブとオクトパスが出演していたので知ったのですが、今回私は当日参戦できないので、生配信やアーカイブなどがあるかどうか気になったので、前回の様子をまとめてみました。まず5月14日当日は LINE ライブと TikTok ライブで生配信がありました。残念ながらこれに関してはアーカイブは残っていないようです。でも、オーブとオクトパスのパフォーマンス後にこの2組で行った爆笑胸キュン対決が14日にマイナビニュース YouTube チャンネルで公開されました。そしてオーブの YouTube チャンネルでは5月18日にライブパフォーマンス映像、19日にビハインド映像が出ました。オクトパスの YouTube チャンネルでは5月15日にバックステージ、19日にライブパフォーマンス映像、6月6日にビハインド映像が出ました。ライブパフォーマンス映像はオーブもオクトパスもそれぞれ15、6分ほどあります。4曲ずつだったと思います。生配信を見逃したとしてもなかなかの充実ぶりですね。なので今回の JO1 も当日に生配信があって、当日中にマイナビの YouTube チャンネルで何かが出て、4日後の10月12日あたりに JO1 の YouTube チャンネルでライブパフォーマンス映像が出てほしいところですね。関係者の皆様、どうぞよろしくお願いします。それでは当日を楽しみに待ちましょう。原井田師匠でした。ありがとうございました。